町だってちょうど10年なんですけどね、さ10年前はね北関東でもピカッと光る街したいとこ言ってた。今はそれグレードアップしてね、日本で光る光り輝く街にしたいってこういうイメージ持ってる。それでね、そのためにはね、そういう女性たちがね目いっぱいまあ、その能力などを生かしてね働いたり活動できるようなチャンスがないとね、いい街なんだけど、そういうことができるように条件整備したいってことを考えたわけです。長澤剛さんはもともと高崎の方じゃないんですよね。そうです、はい、それで結婚期にお見えになって、はい、で農業は初めから農業やったの、それともご結婚に伴って農業やるようになったの？結婚してから就農しました。あ、そうですか、はい、大変だったでしょう。大変でした。でも両親結構理解があったので、 あ、はい、あと子供がやっぱり4人どんどんできて、農業をしながらやっぱり保育園にすぐ預けられたの で、 あ、そうですか。1歳から長男を預けて、もう下はもう1歳からどんどん預けられて、で三男一女ってみんなそういうことで育ってたの？そうです、農業しながら、はい。昔は農業してる人は畑に、そうですよ、畑にさえ連れてってね、自分で見ながらやってた、そのパターン、そうです、そういうイメージだったし、はい、今はそうだよね。そうですね、ね、ちょっとできないですね。でも本当にあれですよ、日曜日とかはやっぱり連れて行ったりとかしましたね。梨とかプラム、桃、ブルーベリーなんか作ってらっしゃるわけ。それから市のブランド商品の開発事業の補助、パッケージデザインをね、商品、あなたみたいに自らそのフォトスタイリングっていうの、そういうのをね学んで自分自身でね道を突破していこうっていう人は心強いよ。信用していただこうと思ってしまう。だから俺は、ね、こういうのこういうやつにさ金粉を浮かべてよって言ってんだよ。皆さんもちょっと飲んでください。美味しいよこれ。高山さんはあとやっぱりあと千葉県の出身なの？夫も私も群馬、実家は群馬じゃないんですけれども、うん、夫の勤め先が伊勢崎市で、私は車に乗れないので、あともう実家の両親たちも車を手放してると群馬県内で車なしで住みやすいのが高崎駅前っていう感じで。子育て何でもセンターっていうのがそこで預けてたのね。宅地預けてた。預けてではなくて、もう高崎に引っ越してきてから3ヶ月で保育園に子供が入れてもらえて、なのでもう子供は保育園に先に入ってから私が就労相談の方に行かせていただきました。あそこで子育て何でもセンターって、その託児所を作ってどうぞってやって、ついでにね女性が働く場所ないかしらっていう相談に乗れるようにしようと。ハローワーク行けるけど、ハローワークってなかなか行きづらいから、ね、それでハローワークの人に来てもらってね、週1回行ってくださいと。フルタイムの職業を紹介 してできてるんですよ。あなたはフルタイムだったんでしょうと。私は在宅パートです。完全フルリモートで。じゃあ新しい大学スタイルなんだ。そうですね、1回も出勤したことないです。職業まで言うとね、自宅コロナでお勧められるようなことを見守って先でやってあげた。たまたまタイミングとしてはそうです。高崎は住みやすい？住みやすいと思います。そうですか、うん、私の生活圏が駅から徒歩圏内だけなんですけれども、実家が千葉埼玉なんですが、頼めば2時間3時間で来てくれるっていうのもありますし、あと駅周辺で大抵こと足りてるので車がなくても住めているのと、あとやっぱり子供が保育園小学校に馴染んで楽しく通って、で問題があったら相談する場所があってっていうのはすごく生活が安定します。高崎です、おいでって言える？あ、そうですね、結構私県外の友達が多いんですけど、穴場だよって言ってます。穴場だよ。今は働きたい場所ね、では相当いい位置来てるんですよ。第1位はもちろんね、東京の丸の内八重洲ですよ。東京の繁華街がずっとずっと来るんですよ。でその次のランクにね、大宮、千葉、高崎ってところなんですよ。住みたい町ナンバーワンに近く持っていこうと思ってるわけですよ。さて竹内さんは
もともと高崎の出身のね。はい、高崎の出身で。で、今山形の東北芸術工科大学んで、はい、そっちがして。クリルと、あとペン画なんですけど、それを合わせたような作品と、まあ今アクリル画だけで作品を描いてるっていう。線は一つ自分で入れるの？はい、そうです。線で、はい。どんどん自分の頭の中のその形とか、目に見えないものとかを、こうやって表現して街にアートが溢れるようにしたいっていうことがあってね、それ全部はじゃないけど、まあ、通りある通りをね、それしようと思って時効通りっていう通りにね、もう若い彼女みたいな若手のね、あの芸術家に好きなようにしてもらった派手でやってそういうやつを高島屋とかの壁面全部覆うとかね、そういうふうにしてくれるといいよね、話題になってね。それで嬉しいことに竹内さんはね、ハウナ湖畔にあるね、アーティストレジデンスに住んでもらった。それ何かって言うとね、ハウナ湖畔にね、ある昔からあるね、あと旅館兼喫茶店兼食堂みたいなのがもうお年を召してね、維持するの大変だと、なんかいい手ないかなと思ってね、そうか、アーティストが好きなようにね、創作したりね、安く泊まれるそのレジデンスでしようっつって、やっぱりもう 目の前が毎朝ご飯を見ながら制作してすごい感じ、それ必ず帰ってくれない農業女子って言って結構 県内で集まる機会があるんですけれど、そういう時にやっぱり高崎市は農業に対してすごい手厚いっていうのを太田の友達とか伊勢崎の友達に言われるんですよ、逆に。すごく、だから高崎で農業できるってすごい羨ましがられます。そうです。いや、本当なんですよ。いいなって。